セッションで一番興味があったところは14経絡体術の解説から検証したところです。面白いと思った場所として人にそれぞれ整う場所があって、それは形を真似をするのではなくてエネルギーを真似すると。よくおっしゃってる百人百部学ってこういうところだなと思いました。自分の成長点としては自分にとってエネルギーが整う場所というのが分かったこと、あとは14経絡体術はもっともっと奥が深そうだというのが分かったことです。このセッションでの自分の気づきが得られたところは、すっごいレシピを教えてもらえるそんな場所にいるんだなということを改めて感謝しました。先に結果があってそれを安定して出すためにトレーニングがあるというのも気づいたところです。今後使えそうだと感じたところは、例全般ですね、座例とか、または日常場所に感謝するという意味で掃除、こういうのを日常にしていきたいなと思いました。他に知りたいことは、ワークの中で先生がケンちゃんを殴ってた、普通だと全然どうすることもできないみたいなのをちょっと誰かやってほしいなと体感したいなと思いました。感想としては今日一日すっごく本当にあっという間にめちゃくちゃ学びが深くて、今日最初に立てた目標の14経絡体術を教えるというレベルにはちょっとまだ到達してないですけれども、お家で復習をしたいと思います。あとはワークの中で李先生の場の中にいるともうどうしてもどうにもならないみたいな転んじゃうっていうのを体感することができて、これいつも斉藤さんとケンちゃんとかやってて本当どうなってんのっていうのが実際に体感できたのがめちゃくちゃ幸せなのとこれかっていうのが楽しかったです。ありがとうございます。